自分自身がものすごく嫌われるものになっているんですね。ものすごくみんなに嫌悪されて、嫌だ嫌だ、一緒にいたくない、一緒にいたくない。質問させていただきます。質問、私がされることが多くて、それは怒りについてなんですけど、慈悲の瞑想してますと、上司とぶつかってみたり、家族とぶつかってみたり、なかなか解決できないと、どうすればいいんでしょうかっていう質問をよくされまして、慈悲の瞑想を丁寧にこうすることを提案してるんですけど、長老、何か作戦戦略があれば教えていただきたいんです。一つあります。あんたこちらに座った方がキャメラ屋に映りやすいこれ邪魔だったらこれを外しましょうか。あ、大丈夫です、大丈夫です。そういうことで質問忘れましたね。まあ、慈悲の瞑想すれば怒りがなくなるんだけどね。やっぱりそういう風にぶつかる人々はこの怒るのは好きなんですね。人の好みは変えるということは、これは相当大変ですね。あくまでもその個人の問題で、自分が怒ることはね、好きで好きで何でも怒ってやった方がいいんじゃないかっていうね、態度があるんだから、まあそれは自分で直せない限りはね、どんな慈悲の瞑想したからといってね、なかなか瞑想の力も入らないんですよ。まあ慈悲の瞑想にはものすごい奇跡的な力ありますよ。例えば世の中で最極的な豪華な珍味の何か食べ物があるとしましょう。もしかすると誰にでも一生一回でも食べられないという、それやってもまあこの色は私の好みじゃないと思ったら途端終わりでしょ。世界一の食べ物であると言っても、自分の好みが割り込んでくると終わりです。だから慈悲の瞑想というのはすっごいものすごい力がある瞑想なんです。それも効き目がなくなるんですね。だからまあその個人が自分がまあ瞑想はするんだけど効き目がないという方々はね、やっぱり怒ることは好きで好きでたまらんという自分を発見しなきゃあかんですね。まあそれでどちらか選択できますね。ずっとそのまま怒って死ぬまで怒りっぱなしでいるか、あるいは好みを変えるのかということはね、好み変えるのはちょっと難しい。しかしそれが1、2、2日、3日で変わりますからね。それからすごい慈悲の力を感じなつつ幸福には生きられます。好み通りに行くのは簡単ですね。どちらか選ぶしかないんですね。文句言っていけないね。この上司に当たったりいろんなこと言ったりして、もうトラブルだよと、みんなに嫌われているんだよとかね、仕事場で仕事をしにくくなっているんだよとかね、文句言わないよって、自分が撒いた種だからね。種は撒くんだけど結果嫌だっていうのはね、これ成り立たない。個人がそう思うかもしれませんだけど、法則は変わりませんよ。舞い種の結果を収穫しなくちゃあかんですね。だからどちらかと選ぶ自由は自分にあるんです。好み変えるか、このまま不幸の種を巻き進むのかっていうね、まあどちらでも構いませんが、私の要するに言ったことがよくないんだからね。一応教えてはあげる、これはこれでこれはあれでとかね、個人的なことを言うと、これは個人的なことでね、怒りが好きでたまらん、何人でも文句言う、批判する、怒り中心な人を見ると、私から見ると超気持ち悪いんですね。どんな理由を受けても、あの人はこうやったんだから、こうやったんだから、これだけ仕方なんでしょうとかね、気持ち悪い、この人は早く逃げるよ、早く逃げるという気持ちになるんです。相談に乗ってあげたい気持ちもないんですね。ああいうとこの人はと、だから私は怒りませんよ。いくら悪口言っても人に向かって、怒ったらできなくなるんです、人に悪口言うこと。結局はだから楽しくてふざけて人をからかって悪口言うことと、怒って悪口言うことはまるっきり違うでしょうね。だから私はこう考える、あ、こんなに怒りっぱいし、怒るの怒りの性格っていうのはね、こんなに気持ち悪いんだったら俺なんかやらんけなるまでは怒れませんよと、まあ決めてた。だから私を怒らせるのはすごく簡単じゃないんです。というか無理やと思います。いや、私は怒らないで惨めで、なんか巻き犬のようにおっぽ巻いているかで全然ないんです。牙出しっぱなしなんです。いや、わからないんで。まあそんなことでしょうね、一応ね、やっぱり。だから私の例で言ったのは、それは他の良い方法ないんでしょう。だから自分自身怒り好きやと思っても、自分自身がものすごく嫌われるものになっているんですね。
ものすごくみんな嫌悪されて、嫌だ嫌だ、一緒にいたくない、一緒にいたくないと思っている波長を出してるんだから、どうしても向こう側から、ああ言えねえか、ああいらっしゃいって波長は作ってないでしょう。会社にみんなに悪口言いながら入ったっても、ああ来たのを書いて、みんな明るい雰囲気に作るならば、雰囲気作るすごくいいでしょうね。一人で決めてくださいね。もうひどい生命よけの悪臭派の発信する悪臭の資源になるのか、いすみになるのか、何のことなく軽く気楽に生きる人間になるのかっていうことはね。はい、これで終わりで、アイディアはありがとうございます。あともう一つなんですけども、この間会の方、昔はアフガニスタンでボランティアってしてたそうなんですね。つい最近、なんかアフガニスタンでお医者さん殺されたんですけど、その人がいろいろお世話になった方だったらしいんです。で、ちょうどだったら、そういう方に対してどう褒めしてくれるかなと思って。自分がお世話になった先生が亡くなったことが悲しいっていうね。そこだけに絞らないと。具体的なところはそれなんですね。僕は関係ないんです。自分が尊敬していた、まあ、お世話になった先輩の方がね、尊敬の方が事故で亡くなったと。それはすごいショックであると。そういうふうに問題小さくしてみたら、それについてどう見ればいいかっていうことはね、理解できると思います。でないと解決できないんです。そこでそれを2つの立場で見るんですね、さらに。なんで自分がショックで悲しくいるのかというと、それは自分の期待したものではなかったんですね。だから期待する中ではなくて、どうせ人間だからくだらない期待いっぱい作っちゃうんだけど、それ理解してほしい。期待は潰れちゃうと、これ結構痛いだろうと。だから期待あるたびに、そこは思った方がいいんですね。だから我々の問題はいっぱい期待がもう数えられないぐらいあるんだけど、あることにすら気づいてないんですね。しかし期待は潰れて潰れていくと、もうあまりにも受けて受けて、わけのわからなくなっちゃうんです。なんで私はこんな風にひどい目に遭わなくちゃいけないんでしょうかと。そこまで思っちゃうんで、お前のせいやと。これ期待あったで、あったのとかね、あったんだよと、期待は。期待はもう期待と反対のこと起きたんだと。その時はすごくきついんですね。だから期待っていうのは期待通りになるかもしれませんし、期待とまるっきり反対のことが起こるかもしれませんし、これ二つ選択でしょ。期待とは何の結果もなくゼロで終わるということもあると。三選択なんですね。もう一つありますね。そこそこ期待が通りに行ったと。四選択。年取ってるんだから、項目一つ二つぐらい落ちます。私の場合は。思い出したらまた補ってあげます。はい、そういうことで期待に対して我々の選択四つがあるんでしょうね。だから我々仏教徒っていうのは期待するなよ。それはそう悟った人の世界ですからね。期待ってのはしてないんでしょうね。期待ってのは勝手に現れるんです。期待してないんだけど。だからまあもうそんなもんだからめんどくさいんでしょうね。勝手に現れるんで、今猫を飼ってきたら、その瞬間からいろいろ期待が勝手に現れちゃうんですね。それは期待なく生きることはね、悟りの世界ですね。我々は、期待っていうのは自分勝手に現れるもんやと。これ変えられます。例えば猫を飼ったとしましょう。ああ、こいつは一緒死んじゃってもいいやと。気にせんやと。思えるどうしようもないでしょ。ああ、元気で明るく。長生きしてほしい。もう期待現れちゃったんです。別な期待作られる？作られないでしょ。これ期待の罠なんですね、これは。まあ、どうしようもないんです。しかし仏教徒はもうちょっと上のことをやるんで、期待がある場合は4つの結果あり得るんですね。それを期待する。そうすると終わりです。ゼロになる。4選択のどちらかなるでしょうと。そうすると落ち着いていられます。今日からまあそれやってみてください。期待全くない人間になりなさいってあっても、これはちょっと話にならないんですね。悟ってない人は期待全くない人間になっちゃうと、もうそれで死んだ方がマシですね。意味がないんですよ。まあ、期待いっぱいで明るくて、うるさくていた方がいいんでしょうね。もう大騒ぎして、地球上で、そういうふうに来た方がいいんです。
でもその分またもう一つあるということもね、期待があるとその通りに行く、まあそこそこなんとなく進む、あるいはもう期待あったからといって何もなくゼロになるとかね、あるいは期待と全く反対のこと起こると、あの期待ゼロになることと反対ことって違うんですね。例えば私もあの音楽家になりたいと思っていたんです。みんなちっちゃい時ね、楽器をやるは羨ましいなとかね、私はどちらかというとちっちゃい時からも理科系に入れてあったんだから、触らすことすらもう許さないんです。ああ羨ましくてね。だから期待やったでしょ、期待の反対のこと起きてないね。ただその方向に何もやらなかったんだから、これゼロなんですね。だから今も音楽できないことには何でもないんです。あと別のことをいろいろやって、それから職権もしちゃって、これ、まあ、別の世界で生きらせかったんだから、まあ、あれは別にね、あれはゼロで終わっちゃったんですね。そうやってたくさん期待はゼロで終わることがありますよ。それも別に悲しくないんです。反対が起こると結構それはショックなんです。だからこの4選択を理解しましょう。それは皆様はね、永久的に役に立つポイントになります。仏教的には期待するなよと、期待するのはあなた何者かと、物事は現象は因果法則で変化するんだよと、そもそもあなたって何、存在すらしないんだよと、そんなこと言ったってもわからないでしょうね。それは悟った人の世界の考えですね。そもそも私すらないんだったら期待なんか起こるはずがないでしょうね。因果法則で物事は起こる、起こるべきして起こる、全て当然な結果なんです。それは悟った人の理解で、その方々はずっと安穏ではいられますね。からまあ私たちとはね、まあ一応期待が現れるわ。どちらかというと期待ないよりはあった方がいいようなの、良さそうにも見えるわ。いくらでもいいんだけどね、期待あるとその分危険性もある。それは理解しておけば前もって問題ないんですね。だから猫の例で覚えておいてください。猫が嫌い人はもう犬の例で覚えてください。どうでもいいんでしょう。犬を飼っちゃうと、もう飼った時点で期待期待期待、山ほど期待が起きてるんですね。それが危険なんですね。だからこっち、そちらに対して危機管理というか危機トレーニングというかね、それが必要なんです。まあそれはあの4選択をちょっと確認するだけ、はい、それだけなんですね。あの質問の答えは、どんな質問にも答える場合はね、何かの尺度で答えなくちゃいけない。恩師が亡くなってショックを受けてる人を個人ではなくて全ての人間にあの有効な答えが何なのかっていう答え出しますだからね。だからその薬はその人にも使えます。誰にだってそれについて妄想すればいくらでも疑問できますよ。なんであんなに性格の人がね、いいことをしたならば良い結果になるはずでしょうね。これは善行為から悪結果が得たんではなく、くだらんこといくらでも考えられます。どうせ悪まで行ったんだから、あの医者がね、桁違いバカでしょうね。あまりにも優しすぎてね、すごく立派な人格やと思いますよ。だから付き合うことできた人にとってはショックが多いと思いますね。人はね、どんな風に死ぬのかっていうことは、あの生まれた業の責任なんですね。どんな環境でどんな精神状態で死ぬのかっていうことはね、いくらか改良できますけど決まってるんで、殺されて死ぬことは生まれた業の責任で、殺されなくちゃあかんですね。だから性格いいのはいいんだけど、業が殺されて死ぬっていう風にプログラムされているんですね。その場所を探ってあげるんです、可能な場所。はい、それ知ったからって皆様に役に立ったんでしょ。業はこうなってる、ああなってると、おせっかい説法したからって言って役に立たない、役に立たないものは最初に説明しました。なおさら知りたければ、業の仕組みはそういう仕組みなんです。業は来るんだよって、業の結果から抜けられないと、業からは逃げられません。まあそんなもんで、業の話はね、で期待希望とても危険なもんで、なのに期待希望いっぱいあるんですね。だからまあ、あの4選択を考えてください。以上です。ありがとうございます。以上で2つ質問できまして満足してますので、これで終了生きとし生けるものが幸せでありますよ。
ているものが幸せでありますよ。